皆さん、こんにちは、こんばんは。レイコドリームのレイコです。はい、今日はですね、ちょっと、いつもと違う、やり方で、実は、私、最初の頃、レジンのキットを買ったんですね。1万いくらしたの。で、その中に、たくさんあったのが、こういう小さなボトル。また、いっぱいありますよね。よく、新しい、ラメとかっていうと、あれ、どこだったかな？あれ？どこだった？あ、ちょっと忘れちゃったな。こういうね、ボトルが入ったのがいっぱいあると思うんですよ。ラメとかいろんなホログラムとか。で、こういうね、ボトルって、やっぱ蓋が取りにくいっていうのが、皆さん難点だと思うんですよね。私も結構これ取れなかったんですよ。で、それを取りやすくするための、今日はレジンで。はい。で、材料紹介いきます。まずこちら、パーツクラブさんで、販売されているダイヤ型。まあ、これは4種類、結構ね、これ、やり、買い込んでるから、こんな色になっちゃって、これだけが。こっちもやったことあるんだけど、もうこれもね、切れちゃってね、ボロボロなんですけど、こちらでやってみたいと思います。はい、材料紹介はこちらのモールドと、あと、まあ、レジン液。これは UV レジンのキララと、キララを使ってます。そしてこちらのボトルですね。これができれば、こういうボトルは、全部取りやすくなると思います。そしてこちらは、まあ、クリアファイルでもいいし、まあ、シャカシャカモードもクリアファイルでもいいし、こういうま、クリアファイル、そうですね。何センチかな？そうですね。まあ、4センチ、4センチ。か、5センチ、5センチでもいいと思います。まあ、このぐらいの小さな四角のを、だいたい使います。で、これをどうするかっていうと、このままでは使えないので、使えるやすいように切っていきます。だいたいちょっと、細く切っていきます。はい、まず、はい、こういう風にね、カットしていきます。もうちょっと奥の方がいいかな。もうちょっと奥がいいかな。おい、ちょっと。はい、こういう風に作っていきます。わかりますかね。うん。で、それではまず、この一番小さい枠ですね。これは何だっけ？六角形型のダイヤです。これにレジン液を入れていきます。あ、ごめん、ちょっと。はい。だいたい、まあ、いっぱいよりちょっと若干少なめで入れていきます。レジン液ですね。はい。そしたら、こちらのラメを、入れていきます。でね、この、ここの、
このボトルには何が入っているかっていうのを分かりやすいように入れていきます。はい、ちょっと待ってね。はい、これをちょっとこれを置いといて、でちょっとこれを拭きます。きれいに。はい、でそしたらこれを混ぜていきます。ちょうどいいですね。これはこのね、こういうラメルとかホログラムとかいっぱいいろんなのを持ってると思うので、これもやり方をおすすめです。はい、そしたら、このね、さっき切った、透明のをこの上に置きます。だいたいこの真ん中に、うん、そしたら、これを置いていきます。で、だいたいこれが真ん中に来るようにしていきます。うん。これでいいかな？で、大体真ん中に置くように。これ。わかった。このね、こっち側がちょっと邪魔なんだな。うん、こんな感じで。ちょっと待ってね。はい、これで硬化していきます。これで硬化します。ちょっとね、これがね。これで硬化していきます。結構ね、あれですね。でもこれをね、このやり方を覚えると、今後ね、こういうボトルのものを買ったときは、扱いやすくなります。すごく便利になるよ。
これすごく簡単なので、よかったら覚えてください。やってみてください。どうしてもね、こういうボトルって、蓋が取れにくいんですよね。とっても短いし。なので、ね、あと、このね、取っ手が切れちゃったっていうこともあるかもしれないので、切れる、たりしちゃう前に、このやり方をしとくと、すごく便利だと思います。はい、硬化が終わりました。どうでしょうか。じゃあまずこのポイを取ります。あら、これが取れなくなっちゃった。ちょっとね、なんかね、こっち側が少ない気がする。なんでだろう。で、もうちょっと硬化します。もう一回。ちょっとね、今お電、友達からお電話が来て、久しぶりって言って、元気ですかっていう話をしてました。その友達は、障害者のね、団体の役員さんなんだけど、その方はね、お手屋の、旦那さんがお手屋の、あ、旦那さんじゃない、実家まあね、その方と電話してました。はい。効果が終わったと思うので、ちょっとこの辺をね、お掃除させてください。結構ね、結構ここ汚れてる。結構汚れるな。覚えてましたね。はい、では硬化取ります。ここを取りますね。お、取れた。あれ、どこった。はい、できました。はい、こんな感じです。今ここにね、ヤメがいっぱい入ってます。このボトルはヤメですよっていうのを分かりやすいようにやってます。で、ここは、バリがあったりしたら、ハサミなどでカットしてください。はい、これが蓋です。蓋ができました。
こんな感じにね、なってると、わかりやすいのに可愛い。こうやってね、パカって、蓋が取れます。これはね、すごくね、今後もし、ラメとかまた新しくね、ダイソーとかでもラメ売ったり、売ってたりしますけど、そういう、これボトルを買ったら、こういう風にしておくと、すごく綺麗になります。はい。今日はね、ちょっと簡単なレジン、まあ、知って得する知識だと思うんですけど、みんなね、やっぱり、この蓋がね、取りにくいんだよね。だから、私が最初の頃、キットを買った時に、こういうボトルがいっぱいついてきたんですよ。だけど、取れない、取りにくいって取りに来て、これどうしたら取れるんだろうって思ってたんですよね。はい、ということでね、今日は簡単なんですけども、こういう小さいボトルを、ボトルの蓋を新しく作ることによって、とっても簡単に取りやすくなる方法をお伝えしました。いかがだったでしょうか？参考になったよと思う方、グッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。まあ、またね、今後、いろんなことをできたらいいなぁ、と思っているんですけれども。はい、チャンネル登録していただければ嬉しいです。はい、それでは今日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。では、次の動画まで。またねー。